い
は踊ろう忘れよどの古い闇の次は誰を次は誰と心を食い交わすことは抱き合って眠りたいただ何か湧いた心君の美しさで
3回宇治川花火大会、フィナーレは早打ち5号玉、そしてフィナーレ大スターマイン源氏ロマン光る源氏は永遠に。なかったな。